前目の池。土壌池。吸い込まれてて、うずうず。土壌池一周きついっす。すごいね。うん。歩かないみたいだね。ご視聴ありがとうございました。もしよろしければチャンネル登録、グッドボタンをよろしくお願いします。